どうも、大変失礼しました。同志社大学の伊藤俊明と申します。自己紹介を先ほどさせていただきましたので、省略させていただきます。まあ、こんな顔をしています。大学の講義でのウォルフアルファの活用事例ということで紹介させていただきますが、この講義だけではなくていろんなことに使いましたので、括弧をつけさせていただきました。同志社大学の伊藤ですが、このようなタイトルで紹介させていただきます。まず発表の、トークの概要ですが、背景、簡単な背景と、それから、方法、どんな方法を実施したかという方法と、その結果を紹介させていただいて、最後にまとめて、今後の課題に話させていただきます。背景としましては、先ほど紹介しましたが、ICT、進んだ世界に向けた教育というものを考えたいと思っています。先ほど言ったように、ギガスクール構想で学生さんたちは育ってくるので、ICT 進化世界で活躍する人材育成をしようということです。このような背景から、小中高大学の基礎教育が変化すべきだということで、私はいろんな試みを皆さんもされていると思いますが、今回は機会が恵まれて、ウォルフアルファを用いて、この教育を試みました。この結果から私は、ウォルフアルファは、このような、時代の変化に役立つ環境支援をすると思います。私なりに勝手に言いますが、大学で身につけるべきことはどんなことかというと、現在データサイエンスが脚光を浴びていますが、すぐわかりますが、本当に価値あるのはデータの発資源になることです。ものづくりの日本が今度はものを作るというではなくて、データを作る、データの発資源になることが大事だと思っています。データサイエンスはデータがあってこそだと思います。じゃあ、データ発信源になるにはどうすればいいかというと、想像が必要ですね。だから、そこでやっぱりデータサイエンス役に立つんですが、その創造性をどうやって、学生さんたちに、伝えるかというか、まあ、教えるのはずうずうしいですけど、ということを考えなきゃいけません。では、私のちょっと、立場をちょっとだけ紹介させていただきます。私は実は同志社大学なので、私立大学です。なので、今、いろんなところの大学で入学の方法の改革が行われていますけど、AO 入試とかですね、推薦、自己推薦入試ですね。ですが、いろんな入試をすることによって、逆に今度は、大学入学後にその不足を補う講義が必要になります。きっと、皆さんよくご存知かと思いますが、そして、初年度入学学生の基礎学力に非常に大きな広がりが出てきてしまいます。非常に勉強していた子や、全然勉強じゃなくて、もう少し、なんかこういろんな活動して経験があって、それを、売り込んできて入ってくる子ですね。それもいます。全然、どっちがいいというわけではないんですが。あとですね、違う背景として、残念ながら私のところの大学には、高台接続講義に関心のない専任教員がかなりいます。はっきり言う友人の教員から、私は、初等教育、基礎教育には興味ないんだと言われました。驚いたんですが、あとはですね、これは、大学によって違うんですが、学部学科により、基礎教育がババ、私の大学はですね、バラバラです。すべて、基礎教育は学部か学科単位で、担当しています。なので、入学した学生全員が同じ、レベルの基礎教育を受けるというものではないです。まあ、教養としての基礎科目の内容の授業構成も軽視されているといえばそうなんですが、それでいろんなこういう問題が起こっていますので、私なりに何か思い切った基礎教育環境の導入を施行したいということで考えたわけですが、運よく同志社大学はものすごく立派なラーニングコモンズという施設がありまして、そこで私が思ったのはですね、自主的な学習、アクティブラーニングの推進ですね。これができるだろうと。これは後で、私の話の後に、張先生と澤先生が話していただきますが、そことの実践例が、紹介していただけると思います。あとは、進んだ情報技術の導入による学習支援環境の改善ということで、これは私は本当にウォルフラムアルファと出会ったときに、あ、これだと思って、考えて、導入を試みてみました。簡単にですね、もう、先ほどの、金光様からも簡単なというか、詳しい説明があったんですが、私もちょっとだけ、一番気に入っている、ウォルフアルファの、ステップごとの解説の、紹介をさせていただきます。例えば、ここは、これですね。ここに、この関数の分数分解を求めようという、日本語を打ち込みます。これは実は、ここの問いのところを、コピペして、ペタッと貼り付けただけです。ものすごく簡単です。
そしてその結果が出るんですが、その結果をですね、ステップごとの解説、先ほども紹介があったんですが、させると順番に、こうやって解法をですね、教えてくれます。これを何で目論んでいたかというと、これは実は応用発展として、これの、有理型関数ですね、関数の微分、積分をしましょうという時に役に立つわけですね。皆さんもご存知だと思いますが、その時に、この部分分数分解を知っていると、この計算が本当にできるようになっていく。まあ、面白いことにですね、今は、大学での計算、基礎、積分、またはこれ高校でもやるかもしれませんが、面白いのは、中学校や小学校、それから中学校、高校の先生も、参加されていると思いますが、ここに高等学校数学というのもありますし、小学生の方の役に立つ、分野もいっぱいありますので、このステップごとの解説は非常に、便利です。次の、このスライドは、私が実際に、担当している反転授業の課題例です。例えば、数学の広がりが身近になるような問い、これは、私が勝手にそう思ってるんですが、この3つの関数ですね、これを同時に書かせてみなさいと。そうすると、こうやって打ち込むだけでいいんですが、そうすると、パッとこう、グラフを3つ書いてくれます。まあ、これは皆さんすぐ想像つくと思いますが、これは、統計の正規分布の、平均とか分散をイメージして理解させるための、まあ、導入になるわけですが、そうするとですね、こういう、関数を書かせていると、実は、ウローマアルファの下の方にですね、エラーファンクションとか、ガウシャンインテグラルとか、ノーマルディストリビューションという、言葉まで表示されます。なので、下にずっとたどっていくだけでですね、こういうところの関係があるということが分かり、数学の広がりが、自然に、分かっていきます。それで、学生の反応としては、例えば、こんな、問いを私は出すんですが、ひねくれていますので、その表示された内容を鑑賞しましょうと。で、学生の反応は、その内容を鑑賞しましょうという問いは、どんなレポートをすればいいですか？いや、レポートに書かなくてもいいと。鑑賞しましょうと言ってるんだから、書きたかったら書けばいいよっていうような感じで、鑑賞の発表を開始させます。まあ、これは私の反転授業の一つの変な反転授業ですが、の例です。あとは、数学が身近になるということで、例えば、皆さんよく知っているフラクタルですね。フラクタルの、絵がすぐに、ウォルフォーマアルファを使うと書けます。そして、それで、この絵画の絵を一緒に見せて、こんな風にして幾何学はすぐ自然界にいっぱいあるんだよ。他にもいっぱいあるから算数を練ってみたいなことをやったりします。あとは、私の所属している学部学科が生命医科学部なので、学生たちが興味を持つように、これは医療画像の関係と絡んでいるんですが、ウォルフアルファプロの持つ機能で画像処理の機能があります。この画像を、このカメラですね、を使って、ここに入れてですね、実行させると、いろんなこのような結果が出てきます。それを使って、君たちは、自分が、この画像の中でどれが一番、他の人たちに理解しやすいかを自分で選んで説明しなさいというようなことをやったりしてもらっています。まあ、私が学生に伝えたいことはどういうことかというとですね、実は、数学はどこにもあると、算数で数学はどこでもあると、そういうことを知ってほしいと。だから、どうしようかというと、ウォルフ魔法を使ってやってみようと。だけども、まあ、まだまだ、いろんなところで問題が発見しますが、なんかうまく動いてくれない時もありますが、どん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 良くなっています。なので、ウォルフマルファは、高校や大学接続講義に役に立ったろうし、その他にもですね、分離融合の授業展開もできそうだと。だから、これをなんとか使いたい。で、そのためのノウハウはどうやって獲得するかということなんですが、そのためにいろんな思考をしてみました。たくさんありますが、思考の1は、反転授業と従来の講演集の授業の比較です。2つ目には、講義の教科書の補足資料を課題としてどうかということですね。ウォルフアルファというのがですね、それが入学前教育です。あと詳しい話をしますが、あとは留年している学生をどう救うかということですね。それから、教科書の開発、こういう場合には新しい教科書が必要かということで、それを作ってみたりする試みもしました。あとは、澤先生と張先生に、詳しく紹介していただきますが、ラーニングコモンズでの自主勉強会などのも使えるだろうと。あとは先ほど、金光さんからもありましたが、コロナウイルスなんかでどんどん学校が休校してますが、その休校対策の自習用の教材としてもいいだろうということはすぐ分かります。では、ちょっとだけ思考の詳しい話に移りますが、時間の関係できっと全部話せないと思いますが、よく言ってることは、こういうたくさんの文字が入ったスライドを学生に作るんだと言ってるんですが、どうしても文字が多くなってしまいました。ちょっと申し訳ありませんが。まず思考1は、反転授業と従来の講義演習の授業の比較ということで、高台接続講義のウォルフアルファの導入ということです。で、
どんなことをやったかというと、基礎数学教育で施行しまして、入学初年度の学生です。高校と大学の数学の接続の目的です。で、講義はどんなことをやったかというと、演習型と反転型の2種で学生の反応を調べることで、後から学生からの無記名の意見、感想の受付を実施しました。で、講義の方は、演習型で、90分の中の授業を35分講義、30分演習、20分解説、5分自己採点です。反転型は、ウォルフォンアルファのライセンスを発行して簡単な詩を説明した後、毎週発行の課題提出と、それから相談ですね。それから提出期限はアイテムを受けず、講義が終了するまでに終わらせればいいと。そして、両方の、授業をした、反転型と演習型でやった学生に同じ期末試験をします。持ち込みは一切なしで筆記です。そしてもう一つは、アンケートも実施しました。まあ、内容はですね、こんな感じです。講義演習型は、高校数学の教科書のストーゼ高台、連結 の、授業なんで、それで、今の高校生は行列も勉強してませんが、大学では必要なので、行列プラス1、2、3、B の内容です。それから反転型の方も同じですが、なるべく、講義ではできそうしない、実験や経験数学の内容を盛り込みました。あとは、先ほど話しましたように、数学の広がりということで、自由課題を出したりします。まあ、反転型の方でウォルフマアルファをプロを使わせますので、答えが出てしまうと思ったら、どういうことかというと、まず事前に自分の会話方法を大事にすることを強調し、理解させておいて、ウォルフマアルファプロを使ってもらうということが必要です。まあ、アンケート結果ですが、とにかく講義、演習型の方が良かったという学生がまずいます。ウォルフマアルファ補助として使いたいと。あと、反転型の講義は数学の広がりを感じて知識を得ることができた。しかし、講義演習型の方が数学の復習になる。あとはいっぱいありますが、例えば、講義演習型は退屈だが、反転型は自らの頭で考えることが多くやりがいがあったとかですね。反転型の授業は効率よく学ぶことができてよかった。反転型の方は苦労するが頭に入る。時間を有効に使うにはウォルフアルファの方が良い。とかいうような、非常に、いいというか、期待した通りの結果が、アンケートで出ました。ウォルフマアルファが役に立った時はどんな時っていうことですけど、これも全部学生が全部書いたんですが、答え合わせの時とか会の行動、解き方の照らし合わせの時とかも当然こんな使い方をしてほしいのでしてくれました。あとは、図形の外形を正確に知りたい時とか、あとは統計学の複雑すぎる数値計算に役に立ったとか、あとは、自分の考えた問題の答えを確認したりするとか、自分で勉強する力が身についたとか、数学の広がりが役に立ったところで、私も報われるようなアンケートの回答もいただきました。実施におけるメモなんですが、教員側から言うと、自分の解放を大事にすることを必ず強調して、理解してさせておかなければいけません。あとは、このアプリではなくて、ウェブサービスなんですが、ウォルフマアルファプロはですね、このウォルフマアルファプロが、完璧に答えを出してしまうということを、勘違いしている学生がいっぱいいます。その前に自分の答えをちゃんと、確認して、それでもって合ってるかどうかを理解することが大事です。だから、完璧な結果を得るということを、できてしまうということを勘違いしています。あとは、課題ですね。課題を、本当にこのウォルフマアルファプロで解けるかどうかを確認しなきゃいけません。これは、絡み質問から聞くとちょっと嫌な話かもしれませんが、たまにですね、解けない場合があります。だから、その時には、事前に教員が確認しておいて、それでもって、その解けない場合には、実はもう少しだけひねって、同じ結果が出るような回答方法がありますので、そういうことを事前に、学生にヒントとして与えておくべきですね。あとは、日本語入力の自然言語は非常に可能なので、柔軟すぎてどうすればいいかっていうのをなんか学生が帰って混乱するっていうのもあります。だけど、まあ、慣れてくると便利だと思います。まあ、試行結果なんですが、どんな結果になるかというと、演習型と反転型を好む2グループが分かりました。どんな割合かというと、3分の2ぐらいが従来の講義演習型がいいと。3分の1が反転型がいいと言って答えています。これは、大学によってきっとこの割合は違うだろうと皆さんも思うと思いますが、まあ、私の大学では、入学生はこんなような割合でした。まあ、我々としてはですね、この2つの授業を、希望する方向で受講してくれればいいんですが、それは、非常に、授業の、数が増えてしまって、実情は、実現性は低いです。で、どうすればいいかというと、一つのこれ解決案ですが、今年やろうと思ってますが、従来型と反転型と一つの講義の時間に、一緒に実施すると。
で、2つの講義で同じテキストを使うということが大事で、そしてハンティング型思考の学生にはもうウォルフマンアルファを使って自主学習させると。で、わからない時だけ講義演習に出てこいと。で、そのペースは、ウェブ上に今どこまで住んでるかわかるので、その時だけ出て講義に参加すればいいと。あとは従来型思考の学生はもうずっと参加すればいいと。だから新しい教科書が必要かというとそうではなくて、従来の教科書の補足拡張として利用すればいいと。このような授業をする場合には、初めに学生にですね、教員が十分な説明して、間違った選択で学習をしないような対策が必要です。思考2としては、講義教科書の補足資料とか課題を、出すということなんですが、単純に言うと、反転型授業は馴染みがないので、従来の講義をしたいという方が多くいます。私の同僚もそうです。なかなか、だから、反転型の授業は難しいですね。初めて取る人は。それで、従来の講義の資産を使いたいと、つまり教科書を使いたいということですね。じゃあどうすればいいかというと、それはものすごく簡単で、教科書の練習問題をウロムアルファプロで解く方法の入力サンプルなんだと作って配布します。これは、今回私が後で話しますが、新しい教科書を作ったときに、その教科書のために全部、解法を、例を、まとめてやる資料もあります。あとは、教科書の解答の誘導法まで書かれてない章末問題の、自己学習の副教材とすると。もあと、関数や図形の切れ字で正しい表示をウォルフアルファを用いて、理解を促すと。そして、手で手書き、あ、図、あ、図を手書きで写させるというような、空間把握のような、練習をさせます。あとは、さっき言ったように数学の広がりのような課題を出して、教科書から少しだけ進んだような内容をウォルフアルファプロで探させるというような課題の出し方もあります。あとは、ですね、講義の補足資料と自己学習ってところですが、これは、もうちょっとたくさん書いてますので、とにかく教科書とですね、従来の教科書で、講義で使っている教科書との相性は、いいです。先ほど言ったように、ウロマアルファプロがあったらもう教科書がないかって全然そうでなくて、本当に、その副教材として役に立ちます。では、あと入学前教育ですが、これはどういうことかというと、推薦入学で入っている子たちのための対策ですね。そのためにも役に立ちます。ちょっとすみません、省略させていただきます。あとは、可燃度学生向け、課題評価の、単位認定、つまりこれどういうことかというと、何回も授業を受けてくれるんだけど、いつまでも単位が取れないという子たちですね。それは基本的にはどういうことかというと、期末試験っていう形でやっていると、その子はどうも苦手なようですね。で、どうすればいいかというと、ウォルフアルファを使って、自分のペースで勉強していきなさいということで、単位認定をする方法をやります。ですけど、この場合には、本人の適性を正しく見なきゃいけません。それで、大事なことなんですが、サボって何もしてこなかった学生かどうかを判断して対応しなきゃいけません。それでもって、実施すると、どうなるかっていうとですね、こんな感じです。3つ目なんですが、期末テストの緊張感が苦手な学生は、ウォルフアルファプロを使い、じっくりマイペース、最後の課題まで楽しくできたと、返答してくれました。もっと早くから知りたかったとよく言います。あとは、実際に時間内で正確に答えるテスト形式の評価でなく、時間制限が緩い課題達成型の評価で、やる気を回復する学生が多かったです。あと、思考5ですが、これは今、私が、一人で勝手に作った教科書の宣伝なんですが、どういうことかというと、反転型用の、大学生用のですね、反転学習、教育用の、調べ学習の副教材として教科書を作ってみようということで、むちゃくちゃですけども、作ってみました。この教科書の後ろの方には、先ほど言ったような、従来の、副教材が今度は教科書になっているんですが、本当の従来の教科書の、解法例が、ずっとリストであります。この教科書の中には、経験、実験、数学的な要素をふんだんに盛り込んで、単純です。答えがありません。答えは全部ウォルフアルファで出るってことが分かっているので、こうしましょう、結果はどうなるかっていうのは答えがない教科書です。なかなか面白い教科書です。だから、単純に言うと、教科書が非常に作りやすいです。それから数学の広がりもすぐ、盛り込むことができます。このような教科書はウォルフアルファが、数学が得意なんですけど、先ほど金持さんの話があったように、いろんな分野が割と全部扱います。なので、この基礎数学ではなくて、いや、データサイエンスで作りたいと、そうじゃなくて、文系の経済学や、そういう社会学で役に立つような教材開発したというならば、それも教科書も作れると思います。これはサンプルが提供できますので、もし皆さんが興味がおありでしたら、後でアンケートの中に書いていただければ、無料で、お渡すことができます。
私が今ここに言いたいのは、こんなような面白い教科書が作れるようなチャンスが出てきましたので、皆さんで共同開発しませんかということで、参加のご連絡をお待ちします。あと、ラーニングコモンズの自主勉強会なんですが、これはもう皆さん、きっと、やられている先生たちもいっぱいいると思います。私が今更なんだというわけでもないですが、グループ学習効果があるということですね。アクティブラーニング、協調活動ですね。あとは、これもよく知っておられると思いますが、知っていることを他人にうまく伝えることは本当の趣味になっていると。それから、大事なのは、最近の学生はあまり群れませんので、自分で群れるグループを作るという経験、行動力を身につけることが大事だということで、共同学習、自主勉強会をやるのが大事だと思います。で、学生主体の運営推進で、やるということですが、これは、次の澤先生、張先生の講演で、話していただけると思います。あとは特別ですが、これは先ほど、金道さんも言われましたように、コロナウイルスで学校の休校などが続くので、この時に、例えば、本来大学生の初年度の学生ならば、もう自分で学習テーマを見つけて勉強していくような子が欲しいんですけど、そういう子でない人たちは、ウラムアルファの高等学校数学ですね、こんなようなものありますから、また中学校の中学校、全然、小学校、小学校でもいいですが、同じようなものを、本人にここをやってください、やりなさいと指定すれば、自分でできるはずなので、反転授業の経験を生かして、このような、休校対策のものが、ウラムアルファ、ウラムアルファが助けてくれると思います。まとめですが、今後の課題、今後の課題2つです。まとめと今後の課題ですが、基礎数学分野の自己学習推進に教材のゴルフアルファプロが有効です。いろんなことを引き続き、続けて、もっともっと、この、ウェブサービス、ゴルフアルファプロの良さを出すような、試みをされるべきですね。それで、反転教育とか、こういうような新しい教材を使って面白い授業をやろうと試みると、同僚のみんなはよく興味を示してくれますが、だけど一般に行動までには及ばないと。だからまだまだ、理解が必要です。あとは組織も変わらなきゃいけませんし、それでもってですね、思っていることは、基礎学力の有無でなくて、入学、初年度学生は過去を仕切り直そうとして、新たな気持ちで入学してくると思っています。その期待を裏切らないような、いろいろな機会や場があればあるほどいいというので、いろんな、教育方法や、勉強方法の、提供は大事だと思います。情報技術の進歩から知識獲得もどんどん進化していきます。そうすると、未来の学生の学び方も変わっていきます。そのためにも、この変化をうまく教育に生かす努力を我々も続けるべきだと思います。たくさん喋りすぎました。ちょうど時間が来ました。もし、何かあれば、また、Q&A の時でも、貴重なご意見とか、コメントがあればよろしくお願いします。とにかくですね、一つの新しい、変化が起こっていると思います。なので、これに変化に対応できしていくような、教育方法や、教科書の開拓をしませんかということです。もし、賛同していただけるならば、そのご連絡をお待ちいたします。これで私の話は終わりです。次は、張先生と澤先生にバトンタッチいたします。